さおとめれいなです。さなせいずみです。はい、この3人でね、はい、またまた行きましょうか。行きましょう。はい、はい、ね、私たち音楽を歌ったりする活動をしてるんですけども、やっぱね、どんな歌聞くとか、なんか歌ってるとかってちょっとなかなかライブでは見せられないところもあるので、ちょっと話していこうかななんて、この機会にね、そうそうそう思ってみたりするので、どんな歌を歌ったり聞いたりしますか？あ、そうですね、もうアイドルっぽいアイドルが好きなので、もうザ・アイドルみたいな、NMB の、あ、そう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 、渡辺美由紀さんとかのワルキーとか、あ、可愛いですね、桃色の佐々木彩香ちゃん、アーリーとかの曲を歌ったりしますね。でもね、今後はやっぱちょっとかっこいい系も頑張ってみようかなって思ってる、狙ってますね。なるほど、絵がかっこいいよね。そう、私は最初にこうアイドルの歌ではなくてロックのバンドの曲を聴いて、私はもうやりたいって思って音楽に入ったんで、聴くのが、私はもともとロイズさんっていうビジュアルバンドさんの曲を聴いて、めっちゃ好きですよね、はい、でそこからアニソンのロックでも水木奈々さんとか陰陽座とかさんとかの曲とかっこいい曲を聴きながら、でライブでもそういう曲を歌ったりしてるんで、ちょっと激しめ甘くない感じが多いんで、確かにロックだ、はい、ロッカーですもんね。そうなんですよ、もう激しい、みんな体力続かないかも体力、はい、おばあちゃん、おばあちゃん、そう、おばあちゃん、おばあちゃん、おばあちゃん、頑張る死ぬ気で頑張る頑張る、はい、次は、ずみちゃん、甘い曲っぽい、ね、甘い曲っぽいですか？私ね、アニメとかボカロとかカバーしてます。そうなんですよ、ダブライブが好きで、うん、ぽいぽいぽい、誰が好き、誰が好き、綾瀬えりちゃん。あ、でもそれは意外って言われる、意外、でもエリチ推しなんですよ、原翔なんで、原翔、そう、原翔なんですよ、と、でもね、意外とライブでは歌ってなかったりします歌カラオケではよく歌って、あのね、9人で歌ってるんで、1人だとしんどいよね、そう、しんどいから分かる、ああいうって無理だよね、そうそう、しんどいからちょっとタイミングが、曲とかもちょっとチョイスがね、難しくって、あんま歌えないんですよ、だからみんなコールとか覚えてきてほしいんで、ぜひぜひ覚えてきてくれたら私もライブで歌えるんで、覚えてきてほしいなと思います。覚えよう、覚えよう、覚えよう、みんなで行くよ、そんな中で、ね、うちらが出てるイベント、燃え抜けの経過報告をここでしたいと思います。ちょっと機密情報出しますね、機密情報、この資料は、はい、機密情報その1、はい、実はまあ3回勝ったら優勝というね、連続3回、そうそう、ルールがあるんですけど、それでとりあえず決勝進出、たくさんいらっしゃるんで、決勝進出の方をまず紹介していこうと思います、はい、まずその2回戦燃え抜けって言うんですけど、2回勝つとね、それちょっとなんですけど、その方でまず白月猫さんで、桃花さん、そして秋葉ねらさん、白浜海さん、さちさん、玉木恵美さん、アップルシャーベットさん、さん、はい、この方々が ね決勝進出ということで、おめでとうございます。さらに3回勝ち抜いて優勝されて、オムニバス CD の方に参加表明された方々をここで紹介しようと思います、はいはい、ね、6名いらっしゃいまして、小崎メロコさん、はい、角田美津美さん、ノーチャージさん、ナナミンさん、林の歌さん、そしてマポリンさん、はい、この方々がついにシリーズもう決定されてるんですね。結構多いですよ ね、うん、すごい楽しみ、はい、結構豪華メンツですし、はい、他にもね、なんか1回戦前抜けといって1回勝ってる方がたくさんいて、もうこれから何点でも羽ばたく方々がいっぱいいるので、うん、楽しみですね、ぜひ応援してください、よろしくお願いします、よろしくお願いします。でね、ちょっと話変えちゃうけどね、はい、まあ冬人肌恋しい時期ですけど、デートに行きたいならどこ、おお、デートに行きたいなら冬デートですか、冬デート、とりあえずね、冬だしね、迷うな、冬ね、ちゃんから、私ですか、そうそうそう、私はでも遊園地とかに行きたいですね、普通に寒いけど、寒いけどいいよね、でも逆になんかロマンチック、うん、そう行きたい、あの観覧車に乗りたいですね、いいね、観覧車ロマンチック、てっぺんでなんかチューするとか、何も考えてないです、あ、そこまで深く考えてない、私お化け屋敷行きたい、逆になんで、寒い中で寒いお化け屋敷みたいな、でもくっつけるから、出ても寒い、くっつけるから、あ、確かに、ナイスナイス、私はなんか
寒いから外出たくないのもあるんだけど、でもちょっとイルミネーションが見えるちょっとカフェとかでご飯したいなって思う。おしゃれ、そう、おしゃれ、レナさんっぽい、本当におしゃれ、やっと、いや、私はね、やっぱね、寒い、中寒いとこ行くのもいいんですけど、温泉とかに行きたいな。あ、寒いから、ね、あ、それいい、温泉旅行行きたい。いいね、いいね、いいね。浴衣着てさ、お鍋とか食べてさ、あ、鍋食べたい。お腹すいてくる。ある意味、田舎行きたいよね、そういう時って。あ、確かに。空気が綺麗なところにね、そうそうそう、行きたいなって思いますね。願望しかないね。やりたいことだらけで、妄想だけで楽しむみたいな、楽しかった。ありがとう。まだまだ冬終わってないからね。まあでもその願望をね、2016年に持って頑張っていきましょう。はい。じゃあそんな中でまた皆さんにお会いできますように。またねー。バイバイ。はい、皆さんこんばんは。甘いものより辛いものが大好きな早乙女玲奈です。私は関西とか中四国とかいろいろ歌って踊ってギターを弾いて活動してます。よかったらみんな遊びに来てね。ツイッターやってるのでよろしくお願いします。YouTube にもアップされますので、そちらでもお楽しみいただけます。はい、私の次のライブは12月27日です。詳しくは Twitter でチェックしてみてください。はい、私のライブの方は12月30日です。詳しくは私の Twitter の方チェックしてください。はい、お願いします。お願いします。無理しないでね。おやすみなさい。良いクリスマスを。いきなりですが、先日開催されましたサディスティックナイトボリューム12の模様を動画でお届けします。それでは早速どうぞ。ドドンパ。
いかがでしたでしょうか。また来週も続きの動画をぜひご期待ください。さてさて、どうでもいいんですけど、ムナミックス着ているこれ見てくださいね。エニシン、エブリシングのお時間にエニシン、どうでもええわ。というわけで高木七海ルート73という YouTube 動画を配信中です。ぜひチェックしてください。そしてムナミックス一押し情報、1月、13、14、15、15から17まで開催中、開催されます東京オートサロンにて、ムナミックスダイレクトカーズ様のブースに出演させていただくことが決定しました。ぜひ幕張メッセと遊びに来てください。それでは恒例のムナミックスファッションチェック大阪東心斎橋のリハーサル&レコーディングスタジオ T4 スタジオの協賛でお送りいたしました。常識は外れずに